台風12号は現在広島県にあって、西日本豪雨の被災地やその周辺を直撃しながら西に進んでいます。台風12号は午前9時には岡山県倉敷市付近を通過し、現在広島県安芸高田市付近を時速35キロで西に進んでいるとみられます。速度を徐々に落としていて、西日本では影響が長く続きそうです。台風が通過した後も南から湿った空気が流れ込むため大雨が続く見込みです。明日の昼までに予想される雨の量は四国、九州で最大200ミリなどです。西日本豪雨の被災地では二次災害に引き続き厳重に警戒してください。